北海道小樽市。コロナ禍の影響で観光客が激減した中、創業120年余りの田中酒造で七夕のイベントが行われました。そこで売り出された目玉商品はフルーツ甘酒。主に北海道産の果物を使った色鮮やかな甘酒です。どんな味なのかなっていう気になります。おお、あ、ちゃんと両立できてる。甘酒だけどちゃんと芋の味がする。いや、飲みやすいです。すごくいちごやりんご、ぶどうにレモンなど七夕にちなんで全7種類。比較したのは入社4年目の奥村しおねさんです。今年初めての企画になっております。こういった期間限定、数量限定での販売になります。田中酒造では代表銘柄宝川を中心に年間1升瓶5万本分の日本酒を製造しています。そこでできる酒粕と果物を使って新しい甘酒を作ろうと考えたのです。製造を依頼したのは北海道内有数の温泉街のある洞爺湖町で70年以上続く和菓子店岡田屋です。北海道産のフルーツを甘酒に使うって言ったら贅沢じゃないですか。いちご大福っていうのが美味しいので、まあ合わないことはないだろうと思いながら作ってます。7種類の果物のうちバナナとみかん以外は全て北海道産です。レモンも地元で採れてるのがあるからどうですかっていう提案して、じゃあやってみましょう。コロナ禍が続き温泉街に観光客は戻っていません。岡田屋は去年はほとんど店を閉めていました。今回の7種類のフルーツ甘酒は苦境を脱するための起死回生の新商品なのです。そしてこの甘酒、飲むだけではないいろいろな楽しみ方があるんです。調理学校の先生にアレンジしてもらいました。これは一番簡単なチーズケーキだと思いますね。よく練ったクリームチーズに砂糖と卵、生クリーム、そしてお好みの甘酒と薄力粉を混ぜ合わせます。220度のオーブンで40分焼き上げると出来上がり。コロナ禍でおうち時間が増える中、こんな使い方も便利です。意外と何にでも相性が合うので、甘酒っていう固定概念をなくして使ってみるとアレンジは効くと思いますね。フルーツ甘酒は小樽市の田中酒造の店頭と通信販売で購入することができます。売り上げは順調で、レモンとバナナは売り切れ、追加生産中です。さらにこういったものが欲しいという声もあるのであれば、そういったものも取り入れながらこう PR とかしていけたらいいなとは思っております。リクエストがあれば、新しい甘酒にも挑戦したいとしています。7種類のフルーツ甘酒は8月22日までの期間限定販売。売れ行きによっては期間を延長するということです。